南部曲がり屋の炉端を囲み、語り部たちが民話を語ります。静かな雪国、岩手県遠野からの中継。しかしこの因縁遺恨のカード、またまた雪国が血に染まりそうな対決であります。天竜源一郎、川田俊明組対高木勲、そしてザ・グレート歌舞伎組の対決。さあ天竜と腹をくくっての勝負が続く高木勲、そしてご覧のザ・グレート歌舞伎も暴走天竜に怒りの鉄拳。ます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 激しい対立が展開されそうであります。さあ高木勲、ザ・グレート歌舞伎組、先に登場してまいりました。天竜同盟の危機感が伝わってまいります。平成2年の正月、風から嵐へ、天竜が巻き起こしました高木との抗争は、いよいよこの静かな息遣いを見せる遠野の里へまで発展してしまいました。天竜川田組の入場でございます。天竜高木のシングルマッチ決着戦は最終戦の後楽園ホールに決定。さあ天竜は高木勲に果たして何を要求しているんでありましょうか。そして現状では歌舞伎も井上も淵も田上も激しくこの天竜に挑みます。天竜同盟、川田俊明、俺も高木にビシビシ行くぜ。天竜包囲網どう突破していくんでしょうか。天竜源一郎、男になってほしい、勝負の90年高木。天竜は俺に任せろ、ザ・グレート歌舞伎、45分の一本勝負、一人で戦います。まあ底知れぬスタミナで、この天竜選手は高木のことをウスと言ってますけどね。それだったらやっぱり本当歌舞伎選手は戦うような企画ですよね。中で見せていってほしいですよね。天竜がまた見せます。うわーっといいっす、机を持って背中に叩き落としました。今度はフェンス攻撃、高木苦しい、高木苦しい、天竜怒りの鉄拳、椅子を持った正面から、うわーっと鈍い音、また愛の鞭。武井さん、愛の鞭でいいんでしょ。愛の鞭なんですよ ね。それだけにやっぱり高木はですね、これに応えなければ何のために鞭を受けたのか全く意味がないわけですよね。まさにそうです。さあ高木頑張れるか、高木の悲鳴だけが聞こえます。苦しい党の決戦、天竜容赦なく攻めます。天竜容赦なく攻めます。特に目標があってこういうレスリングをやってるんではないと多くの木貞の前に語りました天竜。自然の流れだというふうに言ってるんですがね。しかしですね、高木はこれ5分以上攻められてますからね、なんとかやっぱり反撃してほしいですね。再奮起を促す天竜の願望でもあるんです。それに応えなくてはしょうがないんです。高木、容赦なく川田も行きます。また片指で捉えました。勝負がつくのか。やっとやっとザ・グレート歌舞伎生き返ってコーナーに陣取りました。さあ高木立てるか、高木立てるか、後楽園決戦も間近だ、もう時間がない。さあ高木、さあ川田の攻め、川田の攻めです。さあ脳天空打ち、ツームストーンで捉えるか、うまくリバースするか、どうだ、力が入るぞ、うわーっとダメです、技が決まりません。高木どうした。高木一方的ですね。武井さん、完全にワンサイドで攻められてますね。ねえ、まあ体の強い男ですから、どんなに攻め込まれても。さあおここでいった、エルボーの逆襲、高木のエルボーの逆襲、3つしか打てません、3つしか打てないんです。これでは天竜を捉えることはできない、1打数欲しいですね。武井さん、単発ではダメですね。おっと万事固め、万事固め、万事固め、川田が来た、川田の足が空を切った、正面から歌舞伎左のアッパーブローで離した。さあここで、さあここで回転エビ、エビが固め、あさあこの後の流れです。まだ立てません、まだ立てません。ここで川田が今度は横への攻撃、キックの連打、そしてブレンバスター体を浴びせかけた。あっとここで歌舞伎にタッチ、長い勝負でした、長い勝負でした。相当ダメージを受けています。さあ歌舞伎がこのピンチを脱することができるか。うまくかわした、うまくかわした、流血の歌舞伎。さあトラスキック、そして川田から天竜、左のアッパー、右のエルボー、右のエルボー、殴りつける、殴りつける、拳打ち、拳打ちだ。さあ
もうアッパーというかもうストレートに近いですね。竹内さん、もうパンチパンチですね、パンチパンチで天竜を外に落としました。さっき流血ザ・グレート歌舞伎、さあ一旦は呼吸を整えます。反対側のコーナーの高木勲でやります。勝負は今20分が経過いたしました。党の決戦も荒れ模様。今日はしかし天竜包囲網陣は手を出しませんね。今のところ出しませんね。そうですね。そして天竜同盟三層不行きも中に入っています。あ、今ちょっと縁が仕掛けましたよ。縁も天竜包囲網陣の一人。今縁が積極的にコーナーに行きました。相手のコーナーに行ってますが手は出しておりません。さあ天竜が今場外です。さあ天竜今半身の体勢、まだまだ十分やれます。最後までやり抜きます。さあ今度は外にいる天竜に対しましてキックの洗礼。天竜先生目の当たりを切ったようですね。ちょっと切った感じですね。ちょうど右目のあたりですね。滲んでおりますが、先ほどのザ・グレート歌舞伎の流血ほどではありませんね。ちょっと血が滲んでいる感じ。さあ報復だ、まさに報復だ。歌舞伎が行きます。さあ殴りつける殴りつける、すごい勢いです。顔面攻撃、歌舞伎を狙ってますね。今度は傷口を狙ってますね。手を伸ばしたのは川田。さあ相手は川田だ。果てしなく続きます。天竜同盟対全日本正規軍の対決。川田を捉えた、川田を捉えた。あーっと後頭部円錐、すごい連携。天竜同盟前のめりに倒れました。またピンチに追い込まれた。さあジャーマンストップですか。ジャーマン歌舞伎に対してジャーマン、カウント 2.5。 歌舞伎返します、歌舞伎返します。高木の出番はありません。椅子を持った、うわーまた流血でしょう。期待目がけまして集中砲火、苦しい試合展開。歌舞伎頑張れるか。もう顔面ギザギザです。今の椅子攻撃も激しかったですね。もう厳しいですね。ちょうど割れた額のあたりですからね。本当ですね。さあ苦しくなりました。ザ・グレート歌舞伎の顔面、もう顔が崩れちゃってるようなそんな感じですね。歌舞伎高木組は完全に分断されてますね、はい。さあ20分が経過しますと、さらにまた動きが活発になるのが天竜のプロレスです。しっかりと抑え込もうとしております天竜。今度は顔面、お歌舞伎の顔面、うわっとまたキックを浴びせました。まあすごいキックだ、すごいキックだ。完全にグロッギー状態、完全にグロッギー状態。そして川田につなぎます。うわーまた血がもう本当に吹き上げてますよね。吹き上げてますね。すごい流血。さあここで脳天食い打ち、さらに追い打ち、また額を打たれました。カウント2で返します。よく我慢します。ザ・グレート歌舞伎まだ高木出ません。天竜包囲網陣もまだ魔を持しているんでしょうか。リングサイドに陣取っています。手を出しません。上田の時はこれも乱れに乱れましたからね。今日は冷静に見てますね。冷静に見てます。さあそろそろフィニッシュか。逆のエルボーを打って歌舞伎からピーフォールか。天竜頑張りますね。歌舞伎が頑張りを見せて返しました。歌舞伎が返しました。さあ青息と息、ザ・グレート歌舞伎息が乱れます。そしてパワーボムか、パワーボムか。ここでラリアット、高木ラリアット、見ておりました天竜に一撃。さあこれが自信につながるか、後楽園決戦に自信となってつながるか。今のラリアット、しかし天竜はまた立ち上がっていきます。歌舞伎も左のアッパーで返す。ヘッドバット、あ血を吹き出した額を打ってますよ。感情がありますね。感情ありますね。ここでぶっ倒れるようにして高木に渡します。高木の反撃、何発技がつなげますか。さあロープに飛んだ、体当たりかボディークラッシュか。おっと見えるキック、ちょっと当たりが悪い。まだ甘いですね。まだ甘い。怒った天竜、今度はバックを取って、バックを取って、どうだ、体重がある。ジャーマン、高木のジャーマン、カウント2、カウント2です。さあ健康一滴、高木ジャーマンを完工、決まりました。しかしカウント2で張り返す。次なる技だ、次なる技だ。高木歯を食いしばってラリアット、すごいラリアット。さあ またカウント2まで入りました。これは効いています、これは効いています。次だ、次だ。川谷突進、川谷突進、1対1の対決を望んだ。
1対1の対決を望んでいるがダメだダメだ、タッチを求めちゃダメですね。ノータッチ、歌舞伎がノータッチ、お前の出番、お前がやれというふうに大きな握手を見せました。さあニールキックが当たっている、ニールキックが当たっている、正面フロントスープレックス、高回転落とした、攻めている、天竜に対して高木が攻めている、高木もっと攻めろ、高木もっと攻めろ、チャンス、最大のチャンス、さあさあなんだ、パワーボム、パワーボム、どうだ、ダメ、ここで川田が入りました。次出す、まだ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 攻めて、タッチじゃない、タッチじゃダメですよね、攻めて攻めて攻めまくれ。その間に川田足を取ってる、首がため、あっという間に隙を突かれてしまった、隙を突かれました。なんで天竜に背中を見せる高木、ダメですね。やっぱりですね、あそこまで攻め込んどいてですね、その頭の中でやっぱりタッチを考えちゃダメですよね。ねえ、わざとパートナーの歌舞伎はタッチをしなかったんです。その意味を悟らなきゃいけませんね。それを2回を手を出してですね、やっぱりそこでやっぱり隙を突かれましたよね。攻めているようで逃げる気持ちがあったんでしょうね。あったんですね、心は逃げていたんでしょう。高木の心は逃げていました。その隙をついて軽くピンフォール、ひとひねりさらさられました。敗れました高木。頑張りは変えますけれども、一つなんか足りないですね、正直なところ。やっぱりその甘さの物足りさが残りましたね。長い勝負でした。25分28秒、まさに雪国島の地に染まりました大流血戦でした。さああとは後楽園決戦のみ。